白いプールポワンを着た16世紀の仕立て屋。プールポワンは14世紀半ばから17世紀にかけて西欧男子が着用した主要な上着。ダブレット、ダブリットとも呼ぶ。時代を通じ多様な形態が見られるが、詰め物キルティングが施されたこと、袖付きであることが共通する。主に絹、ビロード、ウール、サテン、金銀イートーリ、寄せ布などの素材で作られ、スラッシュ。 ペンド、リボン、レースなどで装飾されることもあった。プールポワンやラパンスに、左襟をつけた例。チャールズ一世の肖像。ダブレットの胸と袖に施されたスラッシュから白い、裏地が覗けている。初期のプールポワンは、鎖からの下もしくは上、鎧の下に着る道着だった。これは、表布と裏布の間に、浅くずなどを詰めて刺し縫いし、防寒と防護の用とするものだった。 下級兵士は鎧なしでプールポワンの身とすることもあった。プールポワンが男子の一般服として使われるようになったのは14世紀半ば以降でチュニック形式に変わる画期的衣服として貴族のみならず商人、庶民もこれを着るようになった。この頃のプールポワンは全体にぴったりとして前でボタンが消し胸に羊毛や浅くずの詰め物をして膨らませる一方、 胴は細く作られた。竹は腰上げまで達する程度で、肩を紐で持って、ースと接合した。袖はぴったりした長袖で、肘から手首までボタンが消したが、袖付け部分に芯を入れて膨らませたものもあった。初期のプールポワンには襟がなかったが、14世紀末からはにつ襟がつき、次第にそれが高くなっていった。素材には、 比較的贅沢な布地が使われ、貴族のものは通常ビロードや西木織で作られた。15世紀のプールポワンは胴体にぴったりし、多くは立ツエリンがつき、角型や丸型に大きくくくれたエリ元から、下のシュミーズを無造作に覗かせていた。また、身頃と長袖を別字縦とし、着用時に紐で結びつけることもあった。そうして、各々を複数種類用意し、 組み合わせによって様々なニュアンスを出したのである。この頃から詰め物によるシルエットの誇張が強まり始めた。16世紀にはスペインの影響がプールポアンにも見られる。16世紀前半のプールポアンは全体を薄く、全面を特に厚く詰め物し、表からはステッチが見えないようにして詰め物を内側で押さえていた。ほどなく詰め物によって広い方、 厚い胸といった異様を意図的に作り出し、さらにそれを強調するため銅を細めるようになった。また前ボタンや襟周りの装飾に凝る傾向が強まった。1530年代からはスペイン風に襟ぐりが高くなり、プールポワンの細い縦襟が首を取り巻きつつ、ヒダのついたシュミーズが内側で首を包み隠すようになった。またこの頃流行していたスラッシュが、 プールポワンにも取り入れられ、当初はスラッシュの合間から下のシュミーズが覗けていたが、後に配色を考えた裏地を当てて装飾性を高めるようになった。見頃と別仕立てにされた長袖は、プールポワンの豪華さと表現力を左右する重要なパーツとして、スラッシュ、パフ、詰め物など様々な工夫が凝らされた。見頃と長袖の結び目を隠すため、 エポーレットという飾り布が使われたが、この型飾りは異様を強調する効果もあった。16世紀後半には胸から腹にかけて全面を特に盛り上げ、肩を逆三角形に尖らせるスタイルが流行した。これはプールポワンアラパンス、あるいは単にパンス、あるいはピースコットベリードと呼ばれ、その形状は防具に由来すると考えられる。袖の種類も増え、衣服全体に、 物々しさを与えるため、袖の上半分を大きく膨らませた羊足型の袖も現れた。また襟は一際高くなり、ついには幅広の硬い襟,襟の内側に左襟をつけることが流行した。17世紀に入り、1630年代以降、プールポアンは次第に緩やかな腰を覆う程度の丈の長いものになった。1640年代には、 爪物やスラッシュも捨たれ、袖の装飾性も影を潜めた。また、左襟でなく、フラットカラーの別襟を、プールポアンの立襟の内側に取り付け、肩のあたりまで広く表襟で折った。これらは30年戦争の騎士の姿から来た流行であり、戦争の影響で上流階級までもが、個人的なスタイルより、着心地の良さを求めるようになっていた。17世紀半ばには、 プールポワンの着丈、袖丈は極端に短くなり、襟元、袖先、腹部から、下のシュミーズが溢れ出るようなスタイルとなって、上着と言えないまでに縮小し、ジュストコールの下に着るベストとなっていった。フランス語のプールポワンは、ポワーとポイントの合成語であり、古フランス語で、キルティングを施すを意味する、ポーポインドレに由来する。プールポワンはその初期においては、オークトン。 ギャンポワゾンなどの武装服の総称だった。英語のダブレットはダブルに設備字 T をつけたものであり、これも古フランス語で二重にされたものを意味するダブレットに由来する。ダブレットという語が定着する前はジポンと呼ばれていた。日本語のジュバンはプールポワンに由来する。16世紀末から17世紀にかけて日本を訪れた南蛮人は貴族から重牧に至るまで、 プールポワンを着ており、これはポルトガル語で、ジュバン、ジュバンと呼ばれていた。このジュバンを着物の下に着てリツエリを高く見せる異国風スタイルが日本で流行し、これがジュバンの語源となった。ありがとうございます。